平成28年11月9日、阿蘇市内牧の上空で復興を応援するスカイダイビングが行われ、世界中で活躍するスカイダイビングチームが空中ショーを披露しました。スカイダイビングの空中ショーを披露したのは、映画などにも出演し、世界中で活躍しているスカイダイビングチームのレッドブルエアフォースの4人です。4人は、阿蘇中学校グラウンドからヘリコプターに乗り込み、阿蘇市の2000メートル上空でヘリコプターからダイブして、時速およそ80キロの速さで阿蘇中学校のグラウンドを目指しました。この復興応援スカイダイビングは、熊本地震などで被災した阿蘇の子どもたちに勇気を与えようと、内牧温泉街繁栄会のメンバーらが実行委員会を作って行ったものです。ウィングスーツに身を包んだ4人のスカイダイバーを見つけると、生徒たちは歓声を上げていました。レッドブルエアフォースのメンバー4人がグラウンドに舞い降りると、生徒たちはダイバーに駆け寄って握手を求めるなどして触れ合っていました。最後に阿蘇中学校生徒会長の伊藤翔太君が英語で感謝の気持ちを伝え、花束を贈りました。あんな高いところから飛んでくれて本当に嬉しいし、このスカイダイビングのイベントを僕も頑張ろうと思いました。